旅するミュージック。今回は名古屋市覚王山を中心にぶらり旅。お茶たて体験とか非日常を味わえたし、本当に楽しかったね。はい、もう美味しいものたくさん食べてお腹いっぱいです。そして今回は大滝詠一さんの名曲などもカバーさせていただきました。旅するミュージック、ぜひ見てね。